はい、ということで今回はですね、アナさんピンピンです、はい、同じじゃん、こんな同じ、うん、こっち前作、はい、マックス、はい、でこれが10K、どういう意味なんですか、10K って。まあ、テイラーでもあったんですけど、うん、完成モーメントが1万超えてますよっていう、うん、まあ曲がりにくいっていう。そうですね。で前回ここチタンだったんですけど、うん、今回はカーボン、カーボン、はい、ってことは LST と、あ、そうです、 LST と一緒ですね。 LST と一緒、はい、じゃあまず前回、顔変わんねえよ、大きさも一緒、そんなに大きさ体積一緒です。ならまず前回のから打とうか。はい、だって前回のマックスも良かったじゃんね。そうですね、すごい人気だよね。おかげさまで。ピンっていいですよね。うん、ピン、いいね。あの410、はい、すげえよかったよね、あれ、プラス、410プラス、はい、買いましたもん。シャフトはアルタ JCB、 アルタ JCB ブラック純正です、はい、シャフトは一緒です。よっ、おー、ナイスロー、うん、球、いい球、うん、いいね、打ちやすいって感じ。でもちょっと金属音って感じ。いい球、うん、いいよ、全然いい、パ、いいよね、これラウンド持ってこいでしょ。ん、読まん、今読まなかった。じゃ、あらららら、遅かったね。はい、じゃあ次、はい、さあ10K いくよ。10K初めて、何も違わんじゃん。でも顔とかが違う。いや、だから上がカーボンだから打感は変わるはずなんだよ。顔は変わんないですもんね。顔は変わらんけど、上がカーボンクラウンだから、はい、中間がちょっと僕は柔らかくなると踏んでるけど、ほう、いや、いいよ、いいよ、なんかすげえ曲がった。 10K の方が曲がるんだけど、いや、うん、ちょっと待って、うわー、左行く。お、なんか前のマックスの方が安楽さん、良さげですか。良さげですね。何が違うのかが。なんで、でも受験やった瞬間にこうドローがどうですか。うん、もうこんな上が軽く感じるもん。いや、今カットだもん。だからスピン量多いはずだよ。うん。スピン。
うん、スペイン多いよ。いやでも何が違うのかって言われても、でもそうやって考えるとそうやって考えると AI フェイス恐るべしやな。いやあれって結局これ完成モメントじゃないですか、はい、テーラーもピンも、はい、で完成モメントってことはこことこれじゃないですか、はい、でこれ全体で要は完成モメントで球曲げなくしてるわけでしょ、はい、だけどあれってフェースでやってるわけじゃん、まあ、やってることは同じような感じじゃないです か曲がりにくいっていうかどこに当たっても。あそうです。ただそのヘッドの挙動をこう変な風にいかなくするのがテーラーとピンだけど、あれはヘッドの挙動じゃなくて当たった時の、ただ完成モーメントじゃないんだけどやってることは同じように感じるの、うん、でその違いがすげえ分かったのはキャロウェイ、うん、だけどこれの完成モーメントがじゃあ今これ1万超えるじゃないですか、じゃあ前のやつがいくつだったの。前はでも1万に近いぐらいでしょ。それ近いのが、はい、そんだけの数値が変わっただけで、うん、怒られそうだけど俺は思うのよ、そうやって。わかる？だって9500円だったものが1万円になりましたって500円しか変わんないじゃん。それが4000円だったのが1万円になりましたって言われたら、うん、違うじゃんって。うん、違うな、価値が、はい、違いますか。違う、もう一回打ちますマックス、うん、もう一回マックスとか、うん、なんか軽く感じるんだよね。こっちの方が軽く感じるんですか。それはわかんないです。バランスが軽くのか、要は構えの色が多分そっちの方が濃いのよ。それで軽く感じるの。あれが薄いのよ。でこれ黒のツヤツヤでなんかこうで、こっちの方が上が重いのよ。あーなんかこっちのうん。でしょ、うん、全然構えて右向いて左向いてって、今のでも多分めっちゃ引っかかってんですよ。引っかかってんだけど多分あれよりは引っかからないと思いますよね。じゃあいくつ305。終わった285そこまでいかへん。あー残念。残念って考えるとクラブってすごいね。クラブって全然違うの。よーいかねえ。95、OK。以上です。はい。じゃあ山下さん打ってみる？あ、山下さん打ってください。はい、山下さん打った？10系。打ちました。どうだった？違い分かる？まあでもなんか。今マックス使ってるんです。で一回マックスから先に打ってもらって。はい、なんか10系の方が俺でかく見えるんだけど。投影面積はちょっと。でかい？やっぱり。はい、
おお、ナイス。なら次10K。打ったことはあるんですよね。お、いい感じ？うん。もさん10K の方がいい。マックスの方が操作がやりやすいからだよね、なんかですよね、やっぱり、はい、なんか軽不思議だよね、塊感がないんだよね、うん、今回やって違いが分かったのはキャロウェイは違いは分かった、めっちゃ分かった。でもそれ以外何がなんかでもピンは好きなんだね。でもシャフトのそれマックスはい、自分は多分ね合うはずやぜ、ピンって、うん、絶対に打ち方的に合うよね。そうなんだ、うん、だって全体でドーンと振るタイプだからピンは絶対に合うと思う、打ち方的に。で 10K もしかしたら合うかもしれないよ、全体的な回転で振るから。振りやすいよな、そうですね、まあ、な 10K私は手元に操作できないからあれです。そうだよな、だから打ち方に合ってると思う。ただ10K をやったらどうなるかっていうのは俺もわからん。でもな、わからん、ピンだなって感じ。うん、ピンは打ち方に合ってるよな、自分。さあ10K すぐや。ちょっと右か。なんか違う。でも打感は私10Kの方が好きかもしれない。あ、本当。ああ、好き、うん、なるほどね、なるほどね、了解。ミスしても飛んでってくれる感じは自分打ち方合ってるかもな、10K。もうヘッドねじったりしへんで、そのままズバーンと振る方やで。こうヘッドこうやったりしないで、そのまま回転で振るからさ、もうそのまんま。だからヘッドが動かない方がいいかもしれないから、それでドーンと回っていけば。そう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 、打ち方に合うかもしれない。
もうちょっと重さがあってもいいかもしれないね。重いです、十分。本当そんな感じです、うん、はい、はい、ということでマックスと10K、はい、うん、お二人はマックスの方が良かったんですよね、でも、うん、まあここではね、分からんよ、うん、これ結局現場行って、うん、まあ、打つとまた変わるから、全然変わるからね、うん、あくまでもここの中の数値の数値とか打った感じの感覚だけだから、うん、もう現場行ったらそれはもうカラッと変わるかもしれないし、ということで、でもこっちの方が重く感じましたよ、私、うん、と、うん、うん、という感じです。これ発売はもうしてるんですか？こちらは2月の8日です。8かな、あ、はい、もうすぐですね、うん、来週ぐらいね、来週ぐらい、うん、はい、ということで皆さんぜひハッピー、ここに来て打ってもらうのが一番いいと思いますんで、はい、あのセレクトショップでしたっけ、あのコン、こういろんなのがコンセプトショップです。コンセプトショップ、はい、なのでいろんなのがあるんで、はい、もうぜひ来て、そうですし、はい、あのしだして、もうないクラブないぐらいですから、もうぜひとも皆さん来て、はい、ね、一度しだしてみてください、うん、山下さんはご指名お願いします、はい、お願いします、ありがとうございました。